やっほーみなさんこんこにちは本日はベティと一人暮らし20代独身女の休日をお送りしますこの時確か10時半くらいだったんですけどもうベティ起きてますね正直目覚ましの有無に関係なく大体同じ時間に起こしてきます私は本当に朝が弱いので起きてからもう30分ぐらいはベッドの中にいます すんごいすんごい、お尻、尻尾飛んでっちゃうよ、そんなんしたらここでね、はい、豚耳、顔面、腸域、言いたかったです、これもうご飯ちょうだいって催促すごいんで、もうそろそろ起きます起きたら、まずは目を覚ますために顔を洗いますここで急に伸び伸び、のびのび なぜわざわざここでしたんですかね顔洗い終わってリビングに戻るとベティが待ってましたこれもいつもの光景です今はニュートロの小型犬用のドッグフードをあげてるんですけど前あげてたロイヤルカナンの方がなんか毛艶がいい気がしますこれ見せてますけどこの日入れてませんお座りは ちなみに実家の犬と一緒に食べるときはすんごいスピードで食べるんですけど一匹のときは意外とゆっくり食べますはい完食なんなかいつもご飯を食べ終わったら全部食べたよって報告に来るんですけど この日は近くで私が見てたので遠くに何もなかったですはい次は私の朝ごはんの準備です私はもうパン派ですこの日はマーガリンとピザトーストあと目玉焼きでしたこうやってご飯準備したらいつもベティがキッチンにいますこの時包丁を出すのがめんどくさかったのであのマーガリン塗るやつで切っちゃってます ズボラ女発揮してますそしたらまず片面をトトーストしまますすその間にに目玉焼きも一緒に作ります私は黄身の焼き具合半熟が好きなんですけどよかったら皆さんの好みもコメント欄で教えてくださいえっとこちら半分ずつマーガリンとピザトーストにします ここまでいい感じだったんですけど私この後やらかしますはいちょっと焦げましたなんかねうんよくありますで体に良くないんですけどオイワーガリンで目玉焼きもいい感じに焼けたのでこれで完成です私の朝ごはんいつも目玉焼きには醤油かけますで今日はアッサムティーを一緒に飲みます まあ紅茶だったりコーヒーだったりその日の気分で飲み分けます沖縄行った時に買ったマグカップですシーサーシーサーちょっと沖縄の人イントネーション教えてくださいとりあえず可愛いいはいいただきますベティも横にいますこんな感じでねもうペロ,ペロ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 永遠にテーブル舐めてるんですよあの字幕にね テーブル拭いたことないとか言ってるんですけどあのさすがにちゃんと拭いてますで食器洗います私もう家事の中で食器洗いがちょっと一番嫌いって言ってもいいぐらいあんまり好きじゃないんですけどまあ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 洗いますよね一人なんでここからお化粧していきますまあ休日はもっぱらほんと引きこもりなんで基本すっぴんなんですけどこの日はちょっとペットショップに行く予定があったのでメイクしました 大体15分20分ぐらいでメイクするんですけどもうこれを毎日するって考えたら女子って大変ですよねこうやってメイクしてる間にいつの間にか膝の上に来てます急に始まったこの大運動会いつも狭い部屋の中で追いかけっこしてます雪解けたら一緒にお外で走ろうねそしてテーブルの下に隠れるベティこれは本当にずるい ここでやることやっちゃおうと思ったんですけどベティがまだ遊びたいようだったので最近買った青いピーピーなるボールで遊びます私はこれから見る YouTube を真剣な顔して探してます見たいもの決まったようですねベティは本当に遊ぶのが大好きなので毎日こうやって私と遊んでます 逆にベティが全然遊んでくれない時は何か私が寂しい気持ちになってます切り替えてこのの時は殺処分の現状についいてて調べていましたそのことについてはインスタグラムのストーリーで情報更新やシェアリポストをしているのでそちらのチェックもぜひお願いしますついに一人で遊び始めましたねこのおもちゃは「自称一群おもちゃ」って読んでます そして気づいた方いますかマウスパッドが実はノートってことまあこれは別に誰も興味ないですよねそろそろマウスパッド買おうと思ってますでここであの動画編集してて気づいたんですけどずっと見つめられてたんですね私 こんな感じですごい意思表示をしてきますさすがにここまで言われたら遊びます今引っ張りアっこしているおもちゃが以前の爆買い企画で購入したものですそちらの動画もぜひチェックしてみてください概要欄の方に URL 貼っておきます謎に別画角からちょっと撮ってみたんですけど足に引っ掛けてねすぐ取れましたはいぐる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 っとかーん これ知ってる人いますか？懐かしいですよね。うん、ここから私の目線カメラです。すんごい顔してますね。怖い怖い。あれで小豚さんかな？次はこれまた沖縄で買ったシーサーのおもちゃですね。これも結構好きでこうやって興奮したら振り回します。何やらキョロキョロして。 おミニオンの服引っ張り出しましたベティ自分が着たい服自分で持ってきます次鹿の角急にベティ甘えモードに入りました愛情表現がすごいんですよこの子すんごいいっぱいあすいませんイチャイチャすいませんごめんなさいこの後もうずっと膝の上にいてなんかノートをくんかくんか何もないですよって感じですね 足の間にすっぽりこのサイズ感もたまりませんそしてあったかい遊び疲れたのかちょっとうとうとしてます眠たくなったかなでも散歩って言ったらすっごい勢いで起きました行ってきます <laughs> この時期の散歩って足も服も汚れるから本当に大変なんですよそして全然全然ュン トリミングしたてのつむじ丸見えのお尻がたまりませんこんな飼い主でごめんねいいよ本日ももりもり帰宅この日は20分ほど散歩してきましたいつもお風呂場をすごい歩き回るんですけどこの日は本当におとなしかったんですよカメラで撮られてるっていうのが分かってんのかなさすがですね 最後をしっかり洗い流して終了。以上、休日のモーニングルーティンでした。概要欄もぜひチェックしてください。それから、今後日本の犬猫殺処分ゼロを目指して、私自身もできることをやっていきたいと考えております。そのためにも皆さんのお力を貸してください。応援してくださる方、チャンネル登録よろしくお願いします。その他、SNS のフォローもよろしくお願いします。ありがとうございました。